はい、こんにちは、プロデューサーのたけそんです。本日はですね、ラスクラ飲みトークプロデューサー編ということでお送りをしますけども、まずは冒頭、自分が進行してまいりますけども、今日全体の進行はこちらに実はいつも通りあやがいらっしゃいます。はい、皆さんこんばんは。PR 担当のあやです。声だけですか？今日は声だけ。そんなにポックルみたいな格好してるのに声だけいいんですか？はい。テロップ緑にしときます。お願いします。というわけで、今日プロデューサー編ということで、自分は現在プロデューサーやっていたんですけども、今日ね過去のプロデューサーと僕が引き継いだプロデューサーもね一緒にちょっとお話をしていきたいと思いますので、まず簡単にじゃあ紹介ですかね。じゃあお願いします。サザボンです。お久しぶりですというところですが、いろいろと話してきますのでよろしくお願いします。冒頭だからかかるんですけど、若干の硬さがありますよね。そう、酒が足りない。お酒お願いします。飲みトークなんで、はい、ちょいちょいね、飲みながらやっていきましょうということで、はい。本日主役といってもね過言ではないですけども、はい、私が引き継いだプロデューサー自己紹介でお願いします。はい、こんにちは、ラストクラウディア新プロデューサーのナッキーです。よろしくお願いします。ナッキーさん。はい。改めてですね、プロデューサーの変更を先日お知らせさせていただきましたけれども、そちらの方ね、ちょっとたけそんさんからも補足いただければなと思います。先日ね、皆さんにももろもろの形でお話をさせていただいたんですけども、この度、7月の末ですね、これまで私の方でプロデューサー担当してきましたけども、それを今左にいる、ちょっと緊張感がすごいな。喋らない。これ B やっぱあった方がいいですかね、これ。隣にね、ナッキーに引き継ぐという判断を行って、その発表もしてきましたけども、その経緯に関して簡単に改めてになりますけどもお話をさせていただければと思っています。大きくは2点あるんですけども、1点目はこれもですね、先日発表しましたけども、これまではですね当社で運営してたのは日本語版と英語版だけだったんですけども、反対中国語版と韓国語版に関しましても弊社で運営をしていくという判断をしております。でそれもあってですね、これまで2言語やっていたんですけども、そこにさらに2言語加わるということで、結構多岐にわたっていろいろ運営を施策やったりだとか開発をしたりだとかっていう必要がある中で、日本語と英語版に関してはナッキーの方に引き継いでいくという判断をしました。でそして反対中国語版と韓国語版に関してはもろもろ問題や課題があるっていうことは当社も認識をしていまして、当社で運営をしていくのでしっかりとラストクラウディアを皆さんにお届けしていく必要がある中で、ここに関してはたけその方でプロデューサーをやってきちんと運営をしていくっていうことをしたくて、今回日本語版と英語版をナッキーに引き継ぐということをしました。これが1点ですね。でもう1点はですね、ちょっと若干ラフな話なんですけど、そろそろ引き継ぎ時ではみたいな話はあるじゃないですか。はい。長かったですよね。いやそうです。僕はね2年半以上は多分やったんですよ。そうですね。はい、そうですよね。言うても同じプロジェクトとか同じゲームにずっと同じ人が関わり続けるっていうこと自体がもうそもそも少ないですし、世代交代じゃないですけど若返りみたいなのも当然必要ですし、後進の育成みたいなのも当然必要なので、そういった意味合いも込めて、今回ナッキーに引き継ぐっていう判断をしていると。はい、ありがとうございます。ここからは飲みトークというところでね、固い話も終わりましたので乾杯しますか。乾杯します。一旦ね、乾杯しましょう。でははお三方でスリーショットで乾杯していただいて、はい、じゃあ改めましてナッキープロデューサー就任おめでとうございます。はい、よろしくお願いします。乾杯。はい。じゃあ飲んでいきましょいや、いいですね。まるで公園の近いみたいな感じ。いい。たけしさんの元じゃないですけど。はい、じゃあ今ね乾杯していただいたところで、新プロデューサー、ナッキーについて今日は知ろうという回になっておりますので、ちょっとね挨拶いただけたらなと。改めましてラストクラウディア新プロデューサーのナッキーと申します。よろしくお願いします。自分はですねラスクラに関してはリリースされるちょっと前からずっと関わってたんですよ。だから合計4年半ぐらいですね。で直近に関してはたけそんさんの下でアシスタントプロデューサーとかやっていたんですけれども、リリース当初からもずっとラスクラ関わってて、ゲームのプレイに関してもラスクラは本当に好きなんで、一ユーザーとしてもめちゃくちゃやってて、動画撮影してる時点ですねプレイヤーランク今50は超えているっていう感じになってます。50はなかなかですよ。はい。書きもね。めちゃめちゃしてますよ。いや、すげえそこ押さなくていい。そこ押さなくていいよ。ちなみに推しキャラいるんですか？キャラはライバンですね。その前はゼクスが好きです。ちょっとササポンさんと被るなと思ったんですけど、ゼクスが好きです。どっちもゼクスっぽくないよ。もう全く体型違います確かに。僕の方がまだ若いですけどね。若いっていうな。年齢の話ですよね。年齢の話で言うと。長くなるよそれは。サザポンさんが一番最初初代プロデューサーというところで、ちなみにきっかけみたいなのはあるんですか？もともと最初ラスクラ自体が早川総監督と私の方で考えて作っていたものがあったんで、誰やる？総監督俺だよ。じゃあ僕プロデューサーとディレクター両方やりますねみたいな形で始まってるんで、開発当初からっていうところではありますね。今ももさんがディレクターですけど、
その当時はディレクターと、プロデューサーが兼任という感じですね。タケソンさんにこう引き継ぐタイミングとしては、1.5 周年そうですねちょい前ぐらいだったそのぐらいですね。で2周年の挨拶で初めて周年迎えるんですみたいな挨拶をしたのが覚えています、はい、英語もやってました。でラスクラがリリースした半年後に英語版が出るんで、それのプロデューサーをやっていて、でそこから英語版をやりつつなんかこう国内版をサポートしつつみたいな感じだったんですよね、確かに。一番最初はあれでしたね、国内版でプロモ担当みたいな感じで PR 担当をここのこうポックルみたいなこう服装あやですよ。あやさんとあやですよ。PR 担当だけそんですっつって自己紹介を最初してたの、はいはいはい、そうですね。懐かしい。 1.5 周年のところで僕はだからプロデューサーを引き取って、サソポンはディレクター、D と P の関係でこうやってくるっていう、それがこうしばらく続いて、その後 D をモモンさんに渡して、先日今度は D をじゃあナッキーよろっていうふうになったと。僕結構ちゃんと覚えてるんですけど、ラスクラでリリーがリリースされた日だったんですよ。普通に僕席でこうカタカタ仕事してたんですよね。タケソンさんがこうフラーっとやってきて相談があるって言われて、でちょっとこう会議室の方に行ったんですよね。行って座ったらラスクラのプロデューサーやってくれないって言われて、ドッキリかと思った。ドッキリかとは思わなかったんですけど、思わなかったのかい。本気かって思いました。こいつマジかって。大丈夫かって本当に言ってんのかなと思って。でもなんでこう自分にこう話が来たのかっていうところと、理由としてはプロジェクトのチームのこう人間関係とかもそうですし、今ラスクラって結構ユーザーさんとのコミュニケーションとか大切にしてるじゃないですか。そういったところで僕SNS とかもすごく見てたりするので、そういった理由を言っていただいて、であとはなんか本当に僕できそうですかっていうお話をしたんですよ。そしたらできると思うしフォローもしていくし必要なことを教えるからっていうふうに言っていただいて、じゃあやらせてくださいという返事をして、そこからは本当なんか結構早かったですね。そうだよね、半年ぐらいいろいろレクチャーしたりとかしたよね。でも僕らの中ではもっと2年も、それも何年前ですか。もともとだからサスポンがね、モモンさんに引き継いでいくっていう中で、プロデューサーもそのうち引き継いでいくしょっていう話は当然あるわけで、じゃあそうなると、我々の中の会話の中では、じゃあプロデューサーどうしましょうかとかって会話とかに当然なるわけで、その中では候補に上がってたのはある。いや本当にへーって感じでそれはそうだよね。でもアーヤとかでも知ってたよね。知ってましたね。結構前から、多分前のこう仕事よりもっといろいろ見れると思うんだよねみたいなのをタケソンさんと隣の席時代から話した気がしますもん。でもあやその時に私じゃないのって言ってなかったよね。プロデューサーあやか無理だよ。無理。ちょっと寂しいなっていう気持ちもありますけど、完全にいなくなるわけではないですし、さらにこうよりラッキーのラスクラの知識量の深さをユーザーさんに伝えていけたらな。持ち味違うんだよ。すごい。そうですよね。持ち味違うんだね。ちなみに今プロデューサーの話をしてきましたけれども、大変だったこといっぱいあると思うんですけど、特に思い出に残っていることってありますか？私は本当にまだリリース前からだったんで、ジャンフェスでね、オフラインイベントで幕張メッセだっけあれ、で大きい会場でブース作って、やっぱリリースっていうのは大きいものなので、そこに向けてのその準備とかね、いろんなことはハラハラしながら、売れなかったらどうしようっていう怖さもあったよね。あや当時ね。いやあれ私多分今までで一番大変だったんじゃないかな。だってジャンフェスの説明会とか出てるのも私ですからね。一緒に行ったよね。会場の規定とか契約とかお金の話とか全然知らないのに。全然知らないのに。結構入ったばっかりしたね、その時も。いやそうですよ。しかもなんかいきなりジャンフェス出るぞって総監督に言われてえみたいな。限られたスペースの中でどんだけリッチ感に見せるかとか。でも私衣装も着ないといけないんで。それは言っちゃっていいんだ。極寒の中超寒かったですよ。めっちゃ寒かったよね。でもいい場所でしたよね。いやそう素敵にはリルベットのね来ましたね。写真この後多分やばいバイプレ出るでしょ。出さない編集点作んなくていいんですよ。でもやっぱそのリリースっていう大変さと、どうしてもリリース直でやっぱ不具合もいっぱい出るんで、ユーザーさんに対して申し訳ないなっていう気持ちの中の戦いというかね。ただやっぱユーザーさんがやっぱいい声で上げてくれたんで、感想とかありがたかったです。オリジナル IP でどうなるかっていうところで楽しんでもらえたとやっぱすごい感謝しかないですね。僕の初代としてはっていうところ。なるほど。はい。タゲソンさんはありますか？大変なこと俺考えたんだけどそんなにないんだよ。でも英語版のリリースとか結構大変じゃなかったですか？英語版のリリース大変でしたね。大変でしたよね。タイムゾーンの違いもあって、じゃあ何時にリリースするとかっつって、よしじゃあ向こうで午前中にリリースどうっつったら深夜だっつって、そう全然翻訳直ってこねえみたいな感じとかあったけど、結果的に良かったと思います。
そうですね。あれはでも大変だったね。運用がでもめちゃくちゃその後楽になりましたよね。見てわかるぐらいみんな。それはすごい良かったなと思いました。そうこれから反対中国版と、あと韓国語版か、もう運用が始まってくるので、プロモは一緒の脳でやらないといけないので、これから大変ですよね。言語これから覚えるんですもんね、たけしさん喋るんで。そう英語版の時とかもなんかどっかのタイミングとかで英語でメッセージとか出したりとかしてたりとかするんですよ。でもあれも結構大変で、日本語でね一旦書くんだけど、それはねきっとごめんちょっと翻訳してくれっつってやってそれを英語で喋るんだけど、英語で喋ることなんて基本ないんで、いやただ結構大事だなっていうふうに思った。いや本当そうですね。自分たちがこう普段こう使っている言語で伝えてくれてるみたいなところがやっぱりこう伝わるんだなっていうふうにね実感を持ったし、なんかそれはなんか大事だなと思いました。だから反対中国語と韓国語を覚えなければならないのか。そうですよ。もう姿勢とかわかんないですよね。わかんない。本当にねどうしようかなと思いますけど、でもまあ勉強してねちゃんとこう情報をお伝えしていかなきゃならないんで、それをやっていきますよ。 PR もどうしていこうかなと思っているので、でもなんかあれだよね、英語はさなんとなくわかるじゃん。わかります。伝えたいこととかわかります。で我々はだからもう反対中国語と韓国語は現状は本当に自動翻訳に頼るしかねえみたいな感じになっちゃうから、そうなんですよね。ちょっとやっぱね最低限はね覚えた方がいいね。そうですよね。はい、ありがとうございます。ちなみにこうナッキーから2人に聞いてみたいことみたいなのあるんですか？ないでしょ。そんなことない。パワハラ感が半端ない。目が怖がってます。運営していくプロデューサーだから新しく始めるプロデューサーとこう運営していくプロデューサーのところのこう違いとかって何なのかなっていうのをちょっと聞いてみたくて。僕はやっぱり最初そのまだ出る前だったんで、どう知ってもらうかが大事だったんですよ。それこそ無名の会社で無名の IP で広げて知ってもらうっていうのが本当大事だったんで、前作の人もいましたけどやっぱ新しい人に知ってもらいたかったんで、そこがやっぱ苦労はしたところですね。多分そこから今度は知ってもらった後にさらに広げるとかさらに継続してもらった形になりますよね。はい、ありがとうございます。合ってる大丈夫。合ってます。コメントすげえ浅いんですごい寂しくなるんだけど。もうちょっと聞いたからなんかもうちょっとコメントするのかな。そうなるほどって僕はなんか普通に相槌だけ打っちゃう。そうですよね。ありがとうございますみたいな。今困ったんですよね2人揃って。あれお前リアクションせんのみたいな。後で説教かなって言った人がいて。いや大丈夫です。大丈夫です。ナッキーにもね聞きたいことがありまして、ここだけはこの2人に負けないぞという自信の部分。ちょっと今日は聞いてみたいなと思ってるんですけど、どうですか？やっぱり一番は、ラスクラのやり込み度と、こう総合的な、なんか知識量っていうんですかねっていうところは多分一番負けないところかなと。シナリオライターにディスってますね。ストーリーとかシナリオはやっぱりそういうところは多分全然勝てないと思うんですけど、ゲームバランスのねデータとかの仕様とかもやっぱこう結構把握してるし、全体的なところで言ったら絶対僕一番詳しいだろうなと思ってます。確かにこう今までやってきてこう生放送タケソンさんがプロデューサーとして出てきてる部分でもやっぱ裏で支えてくれるメンバーはいっぱいいるわけじゃないですか。そりゃそうですよ。そのこう大黒柱じゃないですけど太い知識量みたいなところでナッキーにもだいぶ聞いてた部分あるじゃないですか。なのでそれを今後こう生放送とかで披露というかお伝えできたらいいんじゃないかなと。結構なんかこう企画とかね考えてもくださっててもうすでにお任せしようかなと思ってるんですよね。お任せしますっていうとなんかすごいこう遊ばれてんなみたいなのが結構やっぱあるんですよ。プロデューサーの名前どうしましょうかって話をしてきた時に結構僕真面目に考えてるんですけど、あやさんがこうジェームズだけとかいいんじゃないですかね。でもこういろいろ考えていただいてね、僕もこうやっぱ慣れてないのもありますので、すごいありがたいですし、こう引き続きね協力してやっていきたいなと思ってますけど。はい、ありがとうございます。ここまでね結構いろいろ話してきましたけれども、一番ね聞きたかった、これだけは伝えたいこうラスクラの魅力っていうところをおのおのねお聞かせ願えたらなと思ってます。やっぱ最初にラストクラウディを作った時の総監督の早橋と話したのはやっぱ RPG をスマートフォンで遊びたいっていうのがやっぱコンセプトとしてあって、僕らが遊んできた RPG っていうのはシナリオが面白くてシナリオが進んでいくと世界がどんどん広がっていくっていうところを、あとは無駄なものがあるですよね。行き待ちで新しい商品が入ったりとかミニゲームがあったりとか、そういう RPG っぽさを出したいっていうところがあったので、そこが僕はラスクラに対してこだわった部分ですね。タケソンさんはありますか？いやなんか4種類の時にも話した通り、なんか結構こうユーザーさんとの距離とか、そういうこう運営のスタイルみたいなところは結構ラスクラの魅力にしていきたいと思って
ってたんで、もともとユーザーさんとの距離はできるだけ近く、何でもは正直聞けないし何でもは実現できないんですけど、それでもユーザーさんが言ってることの意見はこうできるだけ取り入れたりとか、我々が思ってるこう意図とか目的、施策キャンペーンもそうですし、もろもろのね入れた機能とかの意図とかもちゃんとお伝えをした上で、ちゃんと対話しながら運営していくみたいなところはやりたいと思ってたんで、そこは一個ラスクラの魅力かなっていうふうには思っています。はい。たけそんからですもんね、 SNS 始めたのも。そうそう、SNS 始めたのも、きっかけがあって、日本語版は動画とか生放送とかやってたんですけど、英語版やってなかったんですよ、最初ね。それはその言語の壁がどうしてもあるから、Q&A セッションとかからスタートして、テキストコミュニケーションからスタートしたわけですよ。でそういうところから、リアルタイムでやっぱね情報をお伝えできないから、じゃあ SNS ね使ってやっていきましょうみたいなところからスタートしてるんですよね。あれは最初迷いましたもんね。 SNS ササポンアカウント作るかって言って僕は止められたんですよ。多分いらんこと言うからって言うんだけどそれやっていただいて、やっぱすごい距離が縮まって良くなったってところで、結果的にはねめちゃめちゃあれはいいなと思ってて、あれがもうきっかけでいろいろこうね始まったものとかも当然ありますし、取り入れた意見とかも全然あるんで、結構なんか差別化できてると思うんですよね。いろんなアプリこの世の中にある中で、こういう運営のスタイルってなんかあんまりこうできる会社さんもいないなって我々は思っているんで、ありがとうございます。では最後ナッキーに一言いただけたらなと。たけそんさん今お話しされたのがユーザーさんと運営の距離ってとこだったと思うんですけど、結構そのユーザーさんのコミュニティも、今すごくこうあったかいってところがあって、あとこうギルドバトルとかも入って、そのギルドバトルのおかげで結構そのギルド内のコミュニケーションとかもすごく活発になってると思うんですよね。でなんかこうそういうゲーム内で一人じゃなくて皆さんとこう一緒にプレイできるっていうのがあると、こうすごくこうラスクラにこうハマってなんかやってるとやっぱりこう疲れてちょっとやんなくなる時期とか出てくるじゃないですか。ゲームの中でこう仲間がいるとそれでもこう後から戻ってくるし、でそういったところが今こうラスクラの大きなこう武器になってるかなと思ってて、そこすごいいい魅力だなと思ってます。はい、ありがとうございます。確かに GVG はこうね入ったことでまた新しい一つコミュニケーションみたいなのが生まれて、社内でもギルドを作ってね、ギルドを作って体制のねしたこともねベータ版ではもちろんありますし、でちょうど今日ねももさんが総監督に GVG の正式版こういう感じでいこうと思いますみたいなプレゼンをしてましたよ。ありがとうございます。最後一言じゃあたけそんさんからお願いします。じゃあ今日改めてにはなりますけどもね、歴代プロデューサー編ということで、サソポンと自分とナッキーで話してきましたけども、なんかこうやってなんか3人集まってね話すのって、これまでなんかそれこそあんまなかったですよね。そうですね。でもなんかこういろんな思いとかも伝えられたし、そういう風に考えてたんだなみたいなのも聞けて、結構貴重な機会だったなっていう風に思ったりもします。僕はねこう引き継いだ側なんで、引き続き頑張ってくださいとこう応援するサポートしていく側なんでね、それはもちろんやっていくとして、ただ一方で反対中国語版と、韓国語版に関しては引き続きプロデューサーをやっていくっていうところと、全体は僕の方でも見ていきますんで、その点はしっかり、これからもですねラストクラウディアをこうきちんとユーザーさんに、お届けできるようにやっていきますんで、引き続きラストクラウディアよろしくお願いします。じゃあササポンお願いします。はい、僕が最初にプロデューサーやって、たけそんに引き継いでラスクラのコミュニケーションを作っていただいて、本当にその頃からナッキーはめちゃめちゃ下で頑張ってた部分があったんで、僕らとしてはやっぱり信頼してる人間なので、これからどうラスクラをやっていくのかってすごい楽しみでもあるんですね、一ユーザーとして。なのでちょっと皆さんもぜひ期待していただいて、いや本当ねめちゃめちゃゲームやってますし、ラスクラが好きなんで、その愛をどうこれから変えていくのかラスクラというところを楽しみにしてますんで、ぜひ皆さんもご期待ください。本当に引き続きよろしくお願いします。では最後。はい、じゃあ改めましてですね、多分今この動画が公開されてる時はラスクラこう暑い夏が多分ね走ってると思うんですよ。でその後にはまた 4.5 周年っていう大きなねイベントがありまして、ラスクラはまだずっと進化していきます。たけそさん、ササポンさんが作ってくださったラスクラのいいところもうずっとちゃんとこう引き継いで、皆様がね長くねラスクラを楽しんでいただけるようなアプリにしていきたいと思っています。これから精一杯頑張りますので、皆様よろしくお願いします。では今日はこの辺でお別れしたいと思います。皆さんまたお会いしましょう。バイバーイ。バイバイ。お願いします。お願いします。よろしくお願いします。